ハンドクリームに。サンタさんに手紙書いたって言われたよ、めっちゃ。え、いや、サンタさんはおるけど、うちのサンタはね、マジでね、信用でゼロですから。信頼ゼロてか、なんか手紙に書いたものと違うものが届く。おはよう。てか、なんか四面楚歌すぎた。え、ほんまそれな、あんなにも包囲されたらね、えってなる。おはよう。お、あ、朝配信楽しみにしてます、ありがとう。そんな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 までもない朝配信ですけど、おはよう。え、鼻声大丈夫そうよ、朝から声出とる、結構いい感じに。おはよう。チキいただいてよかった、お疲れ様です。いや、今日のリリーベも楽しみね。今日はキャッチもある。あ、そうなんですよ、 FM 滋賀さんにリツイートセンターかな、 FM 滋賀に FM 滋賀さんのキャッチに出演します。夕方16時、みんな聞ける？タイムフリー機能とかあるんかな。眠くはない、うん。でもまだ寝れる、寝ようと思えば寝れるかも。滋賀にお住まいの方しか寝れ、聞けんのかな。おはよう。ほい。ラジコで聞けるって。おはようございます。なんか耳をこうやって引っ張ったり、耳をこう回してみたり、したらすっきりするらしい。丸椅子カープ坊や、え、見えてる、本当だ。おはよう。勉強になった？こうすると耳がすっきりするらしい。前髪長い。お、ニキビができてる。ポツ。前髪伸びちゃいましたよ。おはよう。ここは今日も朝から可愛すぎるよね。
定型文。おはようございます、真ん中もパ、真ん中パックリ開け。一時さ、こうやってさ、真ん中パックリ開けてさ、何過ごすのがさ、ちょっとさ、自分の中で流行っててさ、学生の頃こうやって言ってた。楽だし、先生には怒られんし。高校の時はもうこんな前髪アウトだったっけね。もう目にかかりまくり、おこ先生、おこです。どうしよう、こんなに長くなっちゃって。櫛とかないかな。おはようございます。はや、ゆで卵好きよ。昨日さ、そうよ、まず9時に起きて、なんかおでん食べたくなって、セブンのおでんを調べよったよ。なんか調べたら調べるほど食べたくなったんやけど、調べとるうちに30分とか経って、あ、もうこれはなんかすぐ時間が経ってしまうやつじゃん。食べたりした、おでん。え、この牛とかわいい、降ってくるやつ空から、何、ありがとう。でん食べてない、昨日の朝も話したよね、そういえば。ゆで卵6つ。いや待って待って、それめっちゃ偏ってない？え、ちょっとおもろいんやけど、ゆで卵好きだ。いや店員さんはびっくりする。西川くんパリーグに行くってね。おはようございます。いとこんだけ山盛りとか、もうそれはね、もうびっくりされるんよ。おはよう。メールの顔はめ写真笑った。え、ほんま？そんが本当に笑顔になってくれ、顔はめパネルの写真よかったやろ。おはよう。昨日七並べ対戦ありがとうございました。七並べしてくれたってありがとう、嬉しかった。してくれた人おるんやって感じで。おはようございます。おはよう。顔はめパネルあったらさ、やりたくなるね。いつも可愛くないですよ。のんのんのん。今から新幹線乗って広島行くよ。え、私に会いに。
TikTok のダンス動画がおすすめに出てきて、衝撃って何？衝撃？びっくりした。はや。顔はめパネルはあったらしてしまうね。おはようございます。昨日ココアさんが夢に出てきました。え、リオツ、待って、普通にコメント読んだらなんかリオツンだったんやけど、やばい、研究生のリオツンだ。 ST4 データ 2.5 期研究生のオカリマンに岡村リオちゃんだって感じだった大丈夫、名前ちゃんと分かってる、岡村リオツン。でもこの前ね、ちょっと正直に言うとね、いや、おった、リオツンおったよね。待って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 、漢字ドリルでさ、リオツンの名前書こうとして、岡村は簡単に分かったんやけどね、リオのリがね、リオのリってなんだっけ、こっちだと見たらここにリオツンおった、確か。本人の前で名前を書くなんて恐縮な。おはようございます。リオちゃん、私が夢に出てきたのか。ファンの人でも全然出てこんのに嬉しいな。そうじゃろ、ファンの皆さん、私の夢なんて全然見んじゃろ。嬉しいな、リオちゃん。こんにちは。 T シャツが出とる。もうなんかお腹空いた。お昼ご飯から食べてない、昨日の。寝とったっけ。おはようございます。皆さん、お話し会再販してるので、絶対会いに来てよ。ツーショットこれぐらいの近さよ。それは嘘、これぐらいの近さ。まあでもこれぐらい。最近の48情報を教えてください。 ST48 が今日シングルを発売します。幕張ツーショット完売してた。ありがとう、嬉しい。でもツーショット押し増しあったら大変そう。押し増しでできたらツーショットは。ショールーム久々に来た。おはよう、おはよう、おはよう。寒すぎる。待って、みんな冷房つけた、みんな暖房つけとる。いえいえ、つけよっかな。まだ
何時に家出るんだろう。今つけん方がいいかな。なんか暖房ってつけん方がいいかな。暖房って何度なんじゃろう。冷房はわかるけど、暖房って何だ。おはよう。こたつでこたつむり。いいね。お腹空いたんやけど、まだ半になってないけど、私早めに朝ごはん食べようかな。今日ねえ、もっと見たいけど出ないといけないので、もっとしたいけどお腹が空いたので配信やめます。土曜日オンライン再開よろしくお願いします。よろしくお願いします。朝飯配信咀嚼配信ですか。もぐもぐ配信。また気が向いたらするね。まあそんな簡単にしませんよ。そんな難しいことじゃないけど。はい。3回メッセージも考えて。会社はここら辺で配信を終了します。13位タクゾ、12位筋肉愛好家、11位コニョ、10位ナル、9位ノッシー、8位タイムファイヤー、7位スウェン、6位サージカル、5位コーラ、4位ライトニング、3位ツカ、2位スバル。あ、待って、変わった。新しくランキングに入った人おる。8位スエン、6位ロッココアに惚れたコーラ、5位ライトニング、4位ツカ、3位コニョ、そして2位スバル、1位はパッパやしまちゃんです。ありがとうございます。あ、ギリギリになっちゃいました。この後は聞き逃したラジオを聞きながら朝ごはんを食べたいと思います。コカちゃんです。また会いましょうね。バイバイ。あ、今日もお仕事の人は頑張ってください。働き、私も働くよ。今日はリリーブ頑張るよ。
バイバイ。